完食ですね完食です筋肉飯筋肉飯いかがでしたでしょうか筋肉飯はめっちゃ美味しかったなんかでもヘルシーですねうんすごいヘルシーでも最近なんかあれですよね自粛期間でやっぱお仕事自体が、うん、なかなかねあのー、まあ、暇ではないですけども空き時間が今まで以上にちょっと取れるってことでメンテナンスの方を結構頑張ってらっしゃるっていうのを聞いたんですけどはい、うん、何をやってますかちなみに最近 パーーソナルプレーニングを始めましてもともとキックボクシングしてたんですけどなんかあのコロナの影響でちょっと経験しちゃったんで新たにちょっとパーソナルジムを探して今通っててでそこにやっぱ栄養士さんがいるんで栄養士さんに結構ビシバシ言われてビ <laughs> シバシビシバシ言われて。 まあ、結構筋肉飯が多くなってます、ね、筋肉飯、具体的に言うとどんなのをいつ食べてますどんなのえっと、映るかなね見えるかな見えるかなじゃんお、見えますよ見える見える見えるおー、めっちゃ筋肉飯 <laughs> こういう感じのすごいヘルシーですねこれです、ね、結構もうずっとこんな感じですねこ,れこの間の起きるお蕎麦と水蕎とおハムのサラダと納豆と盛り付けだいぶ可愛くないですか <laughs> 盛り付けはちょっとこうなってますね筋肉飯に見えないように <laughs> 女性らしい素敵な盛り付け方ですねえーヘルシーそうめっちゃ頑張ってますよ今初めて 二週間。二週間ぐらいですね。どうですか、豪華なほど。でも、私。超ぶっちゃけると、体脂肪が今三十分あるんですよ。意外じゃない。全然見えない。全然見えない、細 <laughs> <ょ>い。三十パーって。そう、だから、それを今二十パーぐらいに。するように、心がけてるんですよ、ね。<laughs> ファンの皆さんはどうなんでしょうね。<laughs> どっちが好きなんだろう。<laughs> え、最高に痩せてる時は何パーですか。何パーなんだろう。<laughs> なないでなも私もそういうの分かったことなくて、今まで、初めてなんかわかそう、全然ね、そういうのってないイメージだったんですよ、紗リナさんは基本的に、基本スリムなんで、でも内臓脂肪が全然ないらしい <laughs> ね、だって、サ理さん、お酒もね、飲まないし、ね、すごい健康的じゃないですか、食生活よ, <laughs> よく食べるけど、そういう内臓にたまりそうなものは食べない。 50倍。やりと目標は何？目標は20倍ぐらいですよね。10倍。20倍。あ20倍だから10倍落とすんですんね。そう10倍落とす。すごくないですかそれだいぶ女性だしい。<laughs> ちょっと引き締めたいですよね。体の実際に具体的に言ったらここがもうちょっとこうなってほしいとかってあります。あでもお尻が今されてるんですよ。<laughs> <laughs> すっごいぶっちゃけますねバンドの人がびっくりする人 <laughs> <laughs> お尻がされてるからお尻を引き上げたいのとあとお腹をちょっと割りたいです縦の感じスッとこう<ー>縦な感じあそうなんだ10%だったらだいぶ割れやりそうですね,ね変わりますよねえじゃあ今1日の生活としては例えばオフの日 なおかつ、パーソナルのジムがあるとは、どういうスケジュールで動いてらっしゃるんですかあその日は、まあ、大体私、毎日何かしら予定が入ってて、結構一日のスケジュールがやばくて、昨日とかはパーソナル行って、友達とアフタヌーンティーして、その後会社行って、帰るみたいな感じだったあそうなんだ。多忙,多忙 なんだかの多忙でお仕事も結構多忙ですからねリりートもそうですねなんかちょこちょこあのテレビの方のお話とかもあったりして,て,きてそうだそれもぜひテレビのほうね増えてきたんですもんねちょっとね。すよね, <laughs> ねあのお話がかかってぜひぜひ演技してるサリナさんも見てみたいな私 <laughs> でも,うもう多分 言っているかもしれないけど何、あのー、となくね一応、はい、まあどんな感じか <laughs> なんか役的にはキャバクラ嬢だったんですよホステルじマジですかそうでお酒飲まないのにお酒飲まないのに <laughs> で服がもうめっちゃ嫌い入ってるやつだったんですよでその中でもナンバーワンヘッドさんがいてその女の子は一応セリフがあってその女の子の隣にいる で、でその名前のホテルさんとかは身長が高いからスラップしたドレスツ着てたけど私やっぱ胸あるから、多分胸を強調さってなんかスラップしたのにおっぱいのみたいなのか、胸<う>いるみたいな <laughs> <laughs> いずらになってる方なんで <laughs> ぜひ、おー、お期待また改めてね、正式で放送始まったら開始します、はい、宣伝ありますもんね、インスタグラムとかで ぜひ見てくださいボンってなってるのが私です <laughs> しかもなんか最初そのドレス2着ぐらいあってもう1着も本当してるんですよねそうあんちの,のドレス変えましょうみたいになって 結構だから自分でいらっしゃるとやっぱり、ね、<laughs> やばいですね <laughs> ホストでもなんかちょっと違うんですけど <laughs> ああそうなんです、ね、でもいろいろチャレンジあ今メンテの期間メンテしつつ、うん、新しいチャレンジもやりつつ、はいね、だから本当早くコロナがね今やっと緊急事態宣言終わりましたけども、うん、コロナが早く収束して、うん、もっとね今まで通りより多忙な ね、スケジュールとかいろんな姿をファンの人に見せれるといいですね、うん、ぜひじゃファンの人に今の一言何かそんなか何だろう, <laughs> だろう例えばこれからこうなっていくからっていう感じ、うん、こんな姿を見せたいみたいな韓国のファンの人を見てる方が多いと思うのであのいつかちょっと韓国に行けるように頑張るので。長く、うん 応援お願いしますすげえ長くよろしくお願いしますじゃあ食事も終わったのではいそろそろね次に行こうと思いますはいありがとうございました愛してるは韓国語でお疲 <laughs> どこどこですか ラインフエンズラインフレンズショップ初めて来ますで、ね、でっかいのが中にいると思うんで行ってみますかね、うん、行きましょうか触っていいんですって<ー>でかっこっち見てでかっ